どうも皆さんこんにちは、バクレです。今回も PVP やっていきたいと思います。で、今回使っていく武器なんですけど、前回の動画でまたコメントいただけてて、狂乱ついた武器を使ってくれっていうことだったんですけど、ちょっと俺自身まだ狂乱のパーク自体手に入れたことなくて、もし手に入れたら使っていこうかと思います。なので、今回使っていく武器はこちら、ノーウィングハンガーですね。これ前シーズンとかでも全然そこら辺から落ちた武器です。パーク自体がスワッシュバックラー、全モーメント、安定弾、溝付きバレルの、マスターワークが射程距離ですね。で、レート自体が600レートです。で、個人的に600レートのオートライフルかなりおすすめします。めちゃくちゃ強いです。で、一つの強い理由としては、大体の600レートのオートライフルって全部が全部ってわけじゃないんですけど、大体がね、ハンドリングがめっちゃ高いんですよ。最初から。だから、武器チェンジ早いし、武器構えるのも早いし、覗くのも早い。ハンドリングはかなりいろんなところで、効果を発揮してくれるところなので、まあまあ、これが高い分には越したことはないと思います。はい。で、相方ですね。今回はシャペロン使っていこうかと思います。で、ステータスとか、コメント欄でどう振ってますかみたいな感じであったんですけど、一応この画面が必ず毎回載ってると思うので、こちらに表示されてると思います。ちょっと画面止めて見てみてください。そんな感じですかね。はい、それでは PVP やっていきたいと思います。はい、やってきました。コルドロンですね。割と狭いマップに来ましたね。ここは B ポイント取るのがね、なかなか難しそう。よろしくお願いします。ノーウィングハンガーとシャペロンですね。やっていきましょう。さて、まあ安定して強いですよね、結局。オートライフルは。特に600レートはやっぱり強いですね。まあ、リーチ点に入りましてですね。はい！はい！はい！ただこれ入ったところで、一回出て、あれはこ、あ、なに？やめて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 。うん、こんな感じでかなり安定して強いんで、ナイスね。下にいるな。で、上か。ひゃっ、あ、ナイスナイス。よいしょ。うん、計測して頭に当てれば、もういろんな武器と比較してもかなりキル速度速いんで、ビーチ点取っちゃおうか。俺のガード、よし。オッケー。やめてー。ほい、後ろだね。これさすがに届かねえよ。オッケー、リロードして、リロードしたいけど弾がね。あー、痛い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 。そっからもう、あんまりシャペロンばっか使ってたらあかんねんな。回復して、うん、かなり食らいますね。やっぱりいいか、こっちから行くか。やりきれませんでしたね。なんかそんな敵が多いな今回。一回逃げようか。これは痛すぎるわ。はっ。うん、なかなかいい試合なんじゃないかな。ただマップの狭さ的にどうしてもね、シャペロン使ってる方が強かったりすると思うんですけど、このと、おい。あの溶ける具合ですよね、結局。よいしょ。あ、そういや、あれ買いました、トランスマット。なんとなくこれ可愛いなと思って。可愛いっておかしいけど。オッケー。あ。まだ中いたのか。よいしょ。あ、巻き返されてるな。どうしようかな。失点いくか。とりあえず C 取って、こうなってくると敵が近くなってきた時にグレーシャーでとりあえず道塞ぐか。 OK で、とりあえずこれで一回待って、おい。まあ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 、これでとりあえずは2拠点取れてるね。こっからこっから正面できますな。うん、さすがに。アークポールはさすがにやりきれねえよ。
あ、取られたか。やりますな。ただな、このマップ本当オートライフルをちゃんと見せれないっていうのがな、困ったもんだよ。はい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 、よいしょ、取れなかったな。よいしょ、うん。さっきからさ、なんか一人やってそういう感じでやられるんだ。とりあえずこっち行きますか。オッケー。下からかな、上からかな。いや、まだまだ全然巻き返せるからね。エリア C を制圧、エリアアドバンテージだ。あー、ナイス。あ、おっぱい。最近なんかおっぱい多いな。C、 おー、なんかすげえな、すごい取り方してんな。 A と C ってなかなかないよ、この溶ける速さですよ。オッケー。なかなか、いやじゃん、まだ A と C 取れてんだよね。なかなか面白い取り方してるから、このまま継続したいな、ある意味。ナイス、ナイス。これどうすりゃいいの、どうしたらいいんか。とりあえず付き合っていってあげようか。ああ、刃ね。あ、でもかなり追いついてきてるよ。いいね、5ポイント差まで追いついてきた。今回は俺貸したいからな。ナイス、ナイス B、 ナイス B、 俺も入るぜ。オッケー。あー、ナイス。ぶん殴りに行くとこだった、ちょうど。んな当てれなかったな、頭。そうなんですよね、結局はシャペルは頭当てないとダメだから。そうだな、でもノーウィングハンガー見せきるにはやっぱり、このマップやったらへっさいますぎたかな。オッケー。あ、弾がない。あ、ちょっと待って、ポッて、ちょっと、やられ方よ。なんだそれ、殴りきれなくて結局なんか固められるっていう。いや、コントじゃねえんだから。いや、ナイス。いや、今回こそ勝つよ、突っ込んでやろうか。よいしょ。いやー、この強さ、さすがに届かねえか。リロードしといて。あ、やばい。オッケー。うん、こっちか。こっち、オッケー。いいですね、やっぱ強い。あの、オートライフル持ってるときすごい安心感があるんですよね。はい。エリア B をダッシュ。あ、だいぶ点差開けてるね。いいですね、やっと今回勝てるんじゃないか。いや、でも白い歯見せると負けるぜ。あ、やばいやばい、追尾くんか。あ、待って、やめて、死にたくない。やめてやめてやめて、気持ちいい気持ちいい。いやいやいや、やめてほしい、そういうのは。よいしょ。なんだなんだ、おっぱいかよ、また揉まれるな。ナイス。右にいて。オッケー。俺を狙うんだ。やってほしかったな、今のは。よいしょ。
若干ラグいか。パンチ、うん、パンチじゃん。今日俺、いや、やばいやばい、結構追いつかれてきてる。エリアアドバンテージだ。にいよいよ。ナイスね、ナイスじゃねえよ、失ってるんだよ。ナイス。あ、C 取ろっか、このまま先に C 取って、で A 取られるから、このまま B の中入っていこう。 B の中入って、でこっちのぞく前に盾つけて、ああいいですな、ミリタバー取られた。いや結構ギリギリじゃない。またギリギリじゃね。ちょっと待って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 、なんで爆走なんだ。エリア B を失った。味方を倒された。やられっかよ。さすがにもう勝ちてえわ。おるらこるらプッチ。味方を倒された。視界だ。待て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 、急げ急げ。あと30秒。あ、ナイスです、ありがとうございました。お前の勝ちだ。いや危なかった、さすがにここまで来たら勝ちたかった。痛い痛い、え、殴らないで。見事だ。いや、やば。ありがとうございました。教えてやってほしいくらいだ。じゃあ、成績見て、ちょっとオービットに帰りたいと思います。今回こんな感じですね。いや、なんでこんな毎回ギリギリなんやろ。まあ、楽しかったです。戻りましょう。はい、戻ってきました。いかがだったでしょうか。ノーウィングハンガー。600レートのオートライフル、かなりおすすめの1本だと思ってるので、使ったことない人はぜひ一度使ってみてください。で、パークにスワッシュバックラーだとか、暴れん坊だとか、ダメージアップ系統がついてる。やつだったら、あの連キルとかかなりしやすいと思うので、一度使ってみてください。本当におすすめでございます。で、今回相方に使ったのはシャペロンですね。まあ、射程がすんげー長いスラグ弾です。はい、そんな感じですね。で、もし明日までに狂乱とかゲットできたらいいんですけど、今のところまあゲットできたらっていう感じで使っていきたいと思います。まあ、他にも、リクエストとかあったらぜひ言っていただきたいです。な感じですね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。次回もまた気が向いたら来てみてください。お疲れ様です。